シェルちゃん、誕生日おめでとう。こんにちは、シェルです。今月私誕生日ということで、今日は誕生日パーティーをしたいと思いますと言いつつ、一人なんですけども、今ね、緊急事態宣言ということもあるので、お家でね、一人でお誕生日パーティーをしたいと思います。パーティーっていうよりはね、一人で誕生日ケーキでも食べようかなっていう感じです。というわけでケーキを買ってきました。はい、こちらのね、お店で買ってきました。まあ、サイズ的にも完全に一人分だろうっていう感じなんですけども、こちらカットされてる一人分のケーキなんですけども、店員さんにバースデープレートつけてもらえますかって言ったら、こんなに可愛いバースデープレートをね、つけて乗せてくださいました。ありがとうございます。プレートがね、ぐさっとケーキに刺さってるんで見えないんですけど、これね、シエルちゃんって書いてあります。店員さんには自分へのバースデーケーキとはバレない感じの言い方で、シエルシエルちゃんって書いてくださいっていうお願いをしました。ですがね、クリームのところにね、ちゃんが引き込まれまして、ハッピーバースデーシエルと書いてあるんですけども、可愛いプレートを作ってくださってありがとうございます。はい、ということでシエルちゃんお誕生日おめでとうという感じで、一人でお誕生日をお祝いしたいと思います。2層になってるんだけどね、なんとかかんとかのクリームとなんとかかんとかのクリーム、あ、3層だね。下にクッキーみたいなのも敷いてあります。実はね、ケーキとともにろうそくをね、買ったんだけどね、ろうそくが見当たらないという、ついてないんだよね。あれ、どっかで落ちちゃったのかなね。今日はこちらのね、チャッカマンで火をつけて、それを吹き消したいと思います。海外ではそのろうそくをふーって吹くときに願い事をしながらね、吹くらしいんですよね。海外ではっていうよりは私だけ知らなかった可能性もあるんですけど、というわけで誕生日会を始めていきたいと思います。お願い事も考えよう。そうだね、仕事が増えますようにかな。では行きます。はい、シェルちゃんお誕生日おめでとう。無事に火も消えましたので早速食べていきたいんですが、甘いものといえばのコーヒーを買ってきました。前にね、動画でも紹介したんですけど、こちらの可愛いパッケージのもので UCC のカフェアットホーム、3つのチョイスをしてきました。こちらの紫のパッケージのものが穏やかな夕刻にという、はい、そしてこちらの緑のものが爽やかな朝にということで、今朝ではないのでこれではないね。こちらのホワイトと茶色のパッケージのものがビター系のチョコレートにということで、最近はね、なんかちょっと人生穏やかにいきたいなと思うので、穏やかな夕刻にというコーヒーを入れていきたいと思います。で、これパッケージすごい可愛い1つ210円ぐらいで、そうそう、すごい好きなんですよ。こちらのコーヒー買うとこういうドリッパーがついてきます。はい、で、あとね、こちらコーヒースタイル UCC にね、こう置いてあったね、まあメッセージカード、まあギフトにあげるときに皆さんね、こうつけるんだと思うんですけども、こちら自分へのメッセージを書きましたよ。シエルちゃん、ハッピーバースデー、お誕生日おめでとう、ラブマジック、シエルよりというすごい暇人だよね私。ケーキにはプレートをつけるわ、自分へのメッセージカードまで書くわで、かなりの暇人ですね。カフェアットホームの穏やかな夕刻にという、心地よい苦味にほんのりベルガモットが香るコーヒーということで、ここをちょっと切りまして、もうコーヒーのいい香りです。こちらを、はい、入れていきます。はい、それではお湯を、なんかコーヒーの入れ方っていろいろこだわりがあるんだよね。なんだっけ、浸して30秒ぐらい待ってから少しずつ入れていくんだっけ。いい香り。ちなみに私はブラックはね、飲めなくて、いつもミルクだけ入れるタイプです。砂糖とかこう甘いガムシロップとかは入れないタイプの人です。せーの、ほい、はい、フランフランのお皿、すごい可愛いですよね。いちごの香りがすごいいい香りです。うん、いい香り。スイーツとコーヒー最高です。ただ猫舌だから飲めないって本当にいつも困っちゃう。というわけで今日はシエルちゃんケーキを食べていきたいと思います。ではいただきます。何味のケーキかが今わかります。いただきます。
うーん、薄めのレアチーズケーキって感じかな。あんまり酸味もない感じのレアチーズケーキって感じ。いいね、ベリーにめちゃくちゃ合いますね。後ろにもキウイとかいろんなフルーツが乗ってるんですよ。バースデープレートがさ、マジパンって言うんだっけ、あのなんとも言えない感じのもの、後ろからキウイがさ貫通し始めてるね。マジックですね、これは。これ何ベリーって言うんだろう、このちっちゃい丸いやつ。すごい酸味があって美味しい。キウイが貫通したために穴が開いてしまいました。うん、砂糖菓子かな。うん、美味しい。やっぱここでコーヒーをいただきたいですね。あのねやっぱまだ飲めないわ。もうやだ、猫舌。お、いけた。あ、濃いめでいいね。濃いめで美味しいです。そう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 、あのね、誕生日といえばプレゼント、自分への誕生日プレゼント考えてて、でスッて頭に入ってきたのがお花だと思って。そう、私すごいお花が好きなんですよ。お花屋さんパーって最初見に行って、で帰りにじゃあこのお花買って帰ろうかなとかいろいろ考えてたんですね。そしたらお花屋さんがやってるカフェがあるんですよ。でたまにフラーって行ってたりとかしてたんだけど、まあ一人でフラーってそのカフェ入って、で一人でこうティータイムを楽しんでたんですよ。そしたら帰りのお会計の時にね、お花をもらったんです。これがめちゃくちゃ嬉しくてね、可愛くないですか。ちょっとサムネ撮っとく。ちょうど持つとこからお花が出てきてくれました。そう、それですっごい嬉しくて、まあ自分が誕生日っていうのもあったんだけど、一人でめちゃくちゃはしゃいじゃった。それでまあお花いただいたということで、ちょっと今年自分の誕生日に買ったのはこちらです。はい、こちらの小さな花瓶です。めちゃくちゃ大きな花束入るような花瓶と、あとはすごい結構高さのある花瓶があるんだけど、これね、お値段がね、なんと110円という、自分への誕生日プレゼント110円で済みました。うん、いいね。3ヶ月前ぐらいに1回占いを見てもらったことがあったんだけど、100年年表みたいなのがあって、その中で一番いい年というか、一番注目されてる年が去年からその今年の誕生日にかけての1年間だったんですよ。なんか何かを行動し始めたりとか、何かを決断したりとか、ある意味何かを切り捨てたりとか、そう、そういうことをするとよりいい方に行きますよみたいな感じで、そうそうそう。そしたらなんかコロナだったじゃないですか。あっという間にね、なんか1年終わって、なんか何かを変える一歩を踏み出せたのかが自分でも今でも分かってないんだけど、まあ正直今までやってたエンタメ業に関しては、まあ去年1年間もあったし、ちょっと今年からもちょっとまだ見えないなっていうのが、まあ正直なところなんですよ。イベントの依頼は来てるんだけど、決まるかも分かんないし、あとはまあこれからどうなるかも分かんないっていうのはあったんだけど、ただ他の仕事の依頼っていうのかな、今までやったことのない職種の仕事の依頼が結構最近来るようになって、これをまあちょっと引き受けてみたりとかしたら、新しい一歩踏み出せるのかなとか思ったりしたんだよね。って言ってもう誕生日終わるんだけど、ちなみにマジシャン歴で言うと今年で13年目になりました。というわけでね、この1年もね、動画投稿できる限りは頑張っていきたいなと思いますので、皆さんよかったら応援してもらえたら嬉しいです。今日も動画を見てくれてありがとうございました。動画が面白かったら高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた。